たくて、ずっと機会を狙ったんですけど、無理だったと分かったんで、研究はされてるんですよね。辛みが大人の。これはシロップを作るために作ってるのか、これを作るために作ってるのか分かんないですけど、どうした？これとこれになるわけですよね。で、干すとなんか柔らかくなって、で、これをちっちゃい袋に入れて、例えばこういう感じ。おやつに食べてもいいし、辛いですよ。これは干して、砂糖をまぶしちゃう。生乾きの時、グラニュー糖って、こうするだけで、こうなって、で、喉越しをするんです。